はい、カスタムクラブです。ね、あったかいです。今日からなんかちょっとね、だいぶあったかくなって、もう先週とかもうめちゃくちゃね、寒かったんですけど、ね、今日からあったかくなって、明日はもう3月、ね、中旬とかね、それぐらいの気温になるらしいです。で、一応ね、ある程度完成しました、この、販売車両、これ。未登録じゃなくて登録はしてます、登録はしてますけど未使用車ですね。のね、で一応改装、ある程度仕上がりました。あとねちょっとで、ね、ボンネットだけがちょっとまだ間に合わなかったということなんですが、もう形になりましたので紹介します。でまず、このゲートウィングね、ゲートウィングついてます。でこのリアバンパー、ソナー付きですね。コーナースナーついてます。すごいね。コーナースナーついてます。で、オーバーフェンダーで、もちろんこれね、ホイールですね。19インチのホイール出番なの。ホイールもバチバチに決まってますよ。でサイドステップ、サイドエアロねついてます。こうやって、でもちろん前もね、こうやって、もちろんこれもエアサッシャーね。でこれハーフスポイラーで、一応ボンネットも来るんですけど、ちょっとボンネットはまだ間に合ってますよ。そしてこれも車検対応の純正のこのカメラですね。フロントカメラでサイドのカメラですね。これついてます、ね、で今これが今全下げの状態です。全下げの状態でこんな感じですね、全体はね。でこれもうね、外装だけでもね軽く100万ぐらいかかってます。外装だけのカスタム費用で100万ぐらいかかってます。で、中見てみましょう。でこれワゴン車で10人乗りになってるんですよ。でこれ今こうやってね、あの後ろの席こうやって倒れてるんですけど、本来は倒れません。加工しました。で助手席もそうですね、助手席もこうやって倒れるようにリクライニングできるようにしましたね。で床はね、これ張ってます、張ってますというかこう引いてますね。これはこれを引いてます。で天井見てください、ほらやばくないですか。天井張り替えてますよ。もちろんこれも車検通りますね。でこれ天井と、天井とコンソールですね。コンソールこうやってね、でクリップダウンもついてますよ。もちろんこれもね、お子さんとかねおられる家族ね、ね、家庭とかだったら最高じゃないですか。これもう最高に、これ後ろにちょっといろいろ DVD とか見てください。ナビもついてますね、はい、でこんな感じですね。であともちろんこれ今後ろにねこうやってねタンク見えてるんですけど、エアサス入ってますね。エアサスだけでもうまあね、工賃入れてまあ約、130万程度の品物がついてますんでね。でこうやってこうコントローラーもねワンオフでこう埋め込む。ちょっとエンジンかけてみますよ、ね、こうやってエンジンかけてこうやってこう今ね下がった状態なんで、ちょっと今下がった状態のこのこれがねどこまで上に上がったか、これ覚えておいてください。こんな感じですよ。これがこんな感じです。こんな感じでちょっとね上げてみましょう。まあ全上げじゃないんですけど、ちょっと支障がない、ね、メモリーで設定されてるんで、これまずこう押します。解除してでこの画像にしてセットした位置っていうのを一番押します、はい、ね、コンプレッサーもありましたよね。空気入る時はどうしてもコンプレッサーが入るちょっとうるさいんですけど、今こんな感じです、ね、約フロントで、15センチぐらいは上がります。フロントで、ね、軽く15センチぐらい上がります。ケツに関しても、まあ、同じくらいは上がりますね。15センチ以上上がります。で、15センチ以上上がりますよ。
18センチぐらいは上がるんですよね。まあどうしてもやっぱりちょっとね、空気のね、溜まり具合とかね、その辺でちょっと変わってもするんですけど、こんな感じです。これでなんとね、カスタム費用だけでもうね、約300万ぐらい買っておりますね。300万買ってますけど、これをもうね、うちのまあ言うたらね、コンプリート車、まあこれねバッグ、バッグも加えて、で、あのこのパラマイントビューっていうんですかね、もうあの映るんですよね。これで切り替えのボタンをこうやって押すでしょ。押したらこうやってほら、もう一回押すからこうやってこう前ビューとか映る。これで車検通るんですよね。でこうやってテレビに戻るという感じで。で、まあ車両だけなんですけど、まあガソリン車のワゴン GL になるんですけど。車両とまあ登録費合わせて約なんですけどね、400万しますね。それプラスカスタム費用なんですけど、カスタム費用がまあ言うと300万としたら、そう300万買ってるとしたら、まあ約700万の車両になります、この車自体。まあでもね、まあ込みなんですけど、550万の税込み、もう全てもうぶっ込みで550万でね、販売していたしますんで、ぜひね、お問い合わせください。で、詳細とかね、あれ、グーネットにも上げてますんで、グーネットでもちょっとね、確かめてください。よろしくお願いします。それではね、まだね、バンバンね、車両の方に、ね、打っていきますんで、ね、制作指定も打っていきますんで、はい、またよろしくお願いします。それでは皆さん、またお会いしましょう。